12月17日、皆さんいかがお過ごしでしょうか。今日も皆さんの周りにいるこんな妖怪に気をつけてっていうやばいやつを紹介。どうも、妖怪研究家の五十嵐ブービーです。お召し物すごいおしゃれですよね。え、あ、このジャケットですか、はい、え、このあれですか、シガージャケットのことですかパッとなんか手に取っただけですけど、かかってたやついや、シガージャケット持ってる人絶対こだわり強いでしょ。今日はこの手帳の中から洋服に関する妖怪を紹介してくれるんだって。そういえばね、洗濯に関する妖怪もいるんですよ。妖怪はね、もういろんな妖怪がいるんで、あ、これなんですけどね、少年 S っていう妖怪なんです。誰でもね、お気に入りの T シャツってあるじゃないですか。お気に入りの服を S サイズに縮めてしまうんですよ。ほら、ギューってやってるでしょ。乾燥機にかけると縮んじゃうから、まあ、気をつけてね、まあ、洗う時も別の箱に置いといたり。気をつけてたはずなのに、気がついたらバスタオルとお気に入りの T シャツがなんか結ばれてる時あるでしょ絶対あかんやんっていう、あれは少年 S の仕業なんですね。え、なんかかわいい、泣いてんだけど。少年時代にいて純粋な気持ちで洋服を買ったり着たりしてたと思うんですよ。でもね、大人になるとね、みんな2、3日そのままもう袋の中入れて端っこに置いてやったりね、泣いてますからね。あの頃の気持ち失ったんかっていう。命がけで古着のジーパン守ったでしょ。絶対洗濯すんなよって母親とかに、絶対洗濯すんなよって、汚れてるんじゃないから、汚してんねん。あれぐらいの気持ちがないと少年 S は怒って S サイズにしちゃいます。少年 S はね、まあ天の弱のとこがあるというか、だからたまにね、ちょっと乾燥機かけて縮んだらジャストサイズになるなっていう T シャツとかをね、乾燥機にかけてもね、縮まない時あるんですよね。あれはね、少年 S が全く関心を示してない。まあ、乾燥かけると繊維が縮んでるんですよね。こうギューって縮んでるから、それをお湯で濡らすともう一回こう開くん でそこからはやっぱり乾燥機じゃなくて外で干すと多少は戻ります。でも完全には戻らないかな。服大好きなんですね、先生。どうですかねどうだろうここで妖怪スクショタイム。周りにこんな人がいたら拡散してください。明日も別の妖怪を紹介します。眉毛不当。